っと火がついたら気温が来ちゃう。おお、ちょっと空気を入れさせる。熱っ。なるほどね。これね。そっかそっか。そういうやつか。パントマイム。もしかして巨大エリンギ？点火したらすごいね。これ食券。めっちゃ美味しそうこれ。ちょうどやんこれちょうどやん。ここは一部ですかね。